車3台が絡む事故、1人が死亡、3人がけがをしました。事故があったのは札幌中央区南19条西12丁目の交差点です。今日午後1時ごろ、乗用車が60代の女性が運転する乗用車に衝突、さらにその弾みで衝突された車が交差点で信号待ちしていた別の乗用車にもぶつかりました。この事故で衝突された乗用車を運転していた60代の女性が死亡、3人がけがをしました。現場は信号機のある交差点で、警察は衝突した乗用車が信号を無視して交差点に進入したのが事故の原因とみて、運転していた札幌豊平区の無職神山博史容疑者を現行犯逮捕し、詳しく調べています。